どうも、少し寝起きのスロビビです。フリーゲームを探していたらふとこのゲームが目に入りまして、このゲーム名はですね、にらめっこっていうね、全然読めません。ちゃんと書いてください。幼稚園児くらいの字の汚さでしょうかね。早速ね、やっていきたいと思うんですけど、怖いのでやりたくないです。寝起きからちょっとね、いやー、まあやるか、やるか、もういいよ。ノーマルゲーム、ハードゲーム、ゲームエンド、この3つの選択肢があるんで、まあノーマルゲームかな、やっていこうと思います。いや怖いね、普通に怖いんだけど、やだ。いきます。ポーンってなったよ今。うわ、無理、だからこういう不気味なやつと、こういう、あ、ズームができます、ズームができます。そしてこれ、汚いです。あ、なんか映りました。これあの、リンクのさ、ゼルダの伝説のあ、なんか、目が映ってる、目が。ほら、見て見て。これさ、右上にさ、タイムが、タイムが映ってるってことはさ、これさ、この2分半、こう、顔が映っとるよ、これ。こいつが一番怖いから、一番消えてほしい、こいつ、マジで。あ、消えた。やった、消えてくれた。右上の時間内、絵を見つめ続けて消せばいいらしい。なんの、猫がニャーニャー鳴いて、あ、ここにトーマスの顔みたいなのおるよ、これ。見て、トーマスじゃねえ、これ。すごい、ここでも出てきちゃった。ドラえもんの、すごい。影分身の術みたいな。もうめっちゃ出てくるじゃん、こいつ。しつこいの。これ誰？何さっきからズームしなきゃ。何喋ったお前。あ、そっか。出てきた。すごい。鼻穴広。あ、すごい。お前、だからお前さ、そんな声じゃねえだろお前。明らかに女の子のさ、キャラクターのさ、ぬいぐるみな、なんかおるけどかみたいな、キモ。これ一番キメえわ。え？時間表示されてないよ。え、これいつ終わるの？ずっと僕あの、幽霊みたいな、なんか、意味わかんねえやつ。あ、なに？なに？なに？Congratulations. We wait health mode. ゲームっていうのは素晴らしい命、一つの命だから、俺は一つの命を愛し続ける。よし、波動モード行こうか。来ました。これ絶対いっぱい出てくるじゃん、これ。あ、なんか色違くない？うわ、紫色なんだが、一番嫌だ、紫色、不気味。待って、これめっちゃ出てきてるな。こんな出てきてないよな、お前な。こんな出現率高くないよ、確か。見てる分にはさ、まだ100歩譲って1000歩譲ってぐらいいいかもしんないけどさ、やめろ、お前、やめろ、お前、フェイントみたいなのやめろ、お前。こいつが一番怖いから、一番最初に消しときたい。で、こいつはゼルダの伝説でいっぱいなんか見てきたような気がするから、まあ、あんまり最優先にしたくない、してもよろしくない。で、こいつやだ、マジで。髪生やせよ、そろそろ。髪、あ！ただ、あっ！だから、お前、声ちげえだろ、お前。声変わりしたんか。結構安パイなんだけど。にゃーじゃなくて。あ、トーマス。ハードモードとか言って全然余裕なんですけど、すいません。消えねえ、あ、消えた。ハード、これハードモード本当に。大丈夫これ。イージーモードの間違いじゃないのこれ。全然クリアできるよ、俺。陰キャみたいな幽霊しかいないけど、ここ。もうちょっとさ、パリピ呼ぼうぜ。パリピ呼んでからさ、作品化しよう。マジでパリピ必要だわ。こいつキモいな、マジで。ガみたいなやつ。あ、近い、やめて、近いからやめて。そんな、生きんなくていいから、陰キャだから。うん。君もちょっと生きてるね。消します。消しまして。で、君も、はい、君も削除と。はい。でも流れるようにトーマスを削除していき、もう薬をやってますね、完全に。え、全然消えないんだけど、こいつ。くそが。ああああ